天国のアナクレオニエは、ロンドンのアマチュアミュージシャンが、定期的にコンサートを行っていた社交クラブ、アナクレオンティック・ソサイティの公式ソングであった。同クラブの弁護士、医者、他のプロフェッショナルの面々ンンは、ギリシャの紀元前6世紀の詩人アナクレオンにちなみ、クラブの名前を付けた。アナクレオンの詩は、美少年たちや女人、ワイン、凶楽、エロスなどを賛美している。 ソサイティのメンバーだった、ジョン・スタフォード・スミスによって1760年代、中盤に作曲、ソサイティの会長だったラルフ・トム・リンソンによって、作詞された。1778年1779年、ロンドンのロングマンブラドリップによって、最初に発表された。下本で大酒飲みを歌った歌詞のために、ロンドンで人気を博し、また、アダムズ・リバティや、 ジェファーソンリバティといった愛国的な新しい歌詞をつけて、イギリス、アメリカで流行した。1814年9月14日から数日の間に、法律家のフランシス・スコット・キーによって、のとの1931年にアメリカ合衆国国家、正常期として認識される、マクヘンリートリデの防衛の歌詞が作られた。BBC の 銀河ヒッチハイクガイドのベテルギウス人の死ぬ曲として変装された。ありがとうございます。